これは気道を広げ、いびきを治しているところです。切らないいびき治療、パルスサーミアで治療しています。喉の粘膜にレーザーを当てることによって気道が広がり、いびきが改善します。パルスサーミアのレーザーは波長が長く奥まで届くので、表面だけではなく粘膜の奥からしっかりと引き締めることができます。いびきの原因は気道が狭くなることです。気道が狭くなる原因は粘膜の緩み、脂肪の増加、舌による窒息などと言われています。少しずつ気道が開いてきたのがわかるでしょうか？このように気道が開いてくると、治療直後から息のしやすさを実感される方も多くいらっしゃいます。気道の狭さは無呼吸にもつながるので、睡眠の質が悪いと感じる方にもおすすめです。